な方面道路、ハワイ、マウイ島。本ランキングでは、最も安全な道路だろうが、だからといって、世界有数の危険な道路ではないということではない。花ふるい花館を結ぶ約 100km の峠道は、海抜 1400m の地点でうねりまくっており、しかも、多くの区間で、両脇に、ほとんどスペースがないようなライトな道路が続いている。全部で、620箇所のコーナーがあり、そのほとんどがヘアピンカーブだ。路面は滑りやすく、ガードレールはほとんどない。誤って谷底へ落ちれば、ほぼ助からないだろう。それにもかかわらず、観光向けの交通はかなり多い。しかも、周囲の景色が実に美しく、脇見運転を誘発する危険な罠となる。タロコ道路。ハナ方面道路と同じく、美しくも、この世で最も危険な道路の一つだ。山間部を縫うように走るライトな道路は、車1台分の幅しかない。すなわち、対向車に鉢合わせようものなら、突然チキンレースが始まるということだ。また、見通しの悪いコーナーも満載で、毎年多くの衝突事故が起きている。さらに、天候も危険度に寄与する。台風が来るたびに道路は浸水し、路面が非常に滑りやすくなる。立ち往生する車もあるほどだ。それだけではない。地滑りや落石も頻発し、毎年のように死傷者が出ている。なんとも楽しそうだ。カブールタイジャラーラーバード館1号線。アフガニスタン。標高600メートルの地点まで登り詰める80キロメートルの区間では、あまりにも死傷者が多いために、累計をやめてしまった。死亡事故の主な要因は、狭い上に、見通しの悪いアップダウンやコーナーが満載であることと、無謀運転に慣れてしまったアフガニスタン人ドライバーが速度超過を起こすことだ。粗雑なセメントのガードレールしかないことを考えれば、ここを走ることは、あまり賢い選択とは言えないだろう。フェアリーメドウズ道路。パキスタン。世界で9番目に高い南がパルバット山の標高2400メートルめがけて伸びる道路である。道路とは言っても実際は砂と瓦礫だらけの未舗装のダートだ。わずか 9.6 キロメートルの区間は地元民が数百年前に崖を切り崩して作って以来整備されたことはない。道路全般は足場の悪い砂利で、ガードレールの類は一切なく、一部徒歩か自転車でしか通行することができない区間もある。車幅は、標準的なジープラングラー1台分でしかないが、交通量は多い。一度ヘマをすれば、長い長い落下が待っている。市の道路、ボリビア、ユンガス。ここで紹介したどの道路も、危険極まりない場所だが、ユンガスの道に比べれば赤子のようなものだ。死の道路という異名が付けられたことにも、最もな理由がある。区画は、すべて砂利道で、ガードレールなど一切ない 64km の道を 3600m まで登っていく。また、気候も、危険さに拍車をかける。この辺りは、大抵霧に包まれている上、突然、豪雨や地滑りに見舞われることもある。ボリビアの首都ラパスと熱帯雨林を結ぶルートが他に存在しないため、2006年に北へ迂回する国道3号線が完成している。毎日数百人がここを通行している。車2台がすれ違うには狭すぎるため、ギリギリまで車を寄せて無理やり通過するか、広い場所まで後退しなくてはならない。いずれにしても落ちれば死は免れないだろう。その危険さを、身をもって体験するために、イギリスの自動車番組、トップギアで、市の道路のドライブを実施したことがある。すれ違うために、崖のギリギリ数センチまで車を寄せたシーンは、まさに緊張感あふれる瞬間であった。